KP KP、 飲んで円キャント星から追加の一本、おい、はい、飲んで、のグラスはでかいぞ。なぜかというとタワー、テイラーコーリー KP ありがとう。ケイリー、なんでそんなにコールがうまいの？うまいのかな。私ね、あれじゃない、あのね YouTube で、ホストの動画見まくってるからなんかね、ローランド氏いるじゃない、俺以外かローランド氏めっちゃ面白くて、なんかそんで、そこからなんかホストの動画みたいな YouTube で見てたんですよ。あれ面白くない？売れないホストなんとかくんの一日みたいなお客さんが一人もつかない状態のホストは月給10万円にも満たないのであるみたいななんかそういうなんかドキュメンタリーみたいなのあるじゃないですか。あれ見るとね、ちょっと面白いんだよ。みんな見てみ、すごい厳しい世界だよ。先輩にさ、先輩ホストに先輩ホストのお客さんちょっと怒らしちゃったとかって、あいつ怒らしてないよ、ふざけんじゃねえよっつって、膝をタバコで焼かれたりとかしたみたい。やっべ、こんな世界なのって、なんかね、いう物語をね語ってるホストがいたりなんかやばすごい世界なんだってね。このたった4畳の部屋にホストが3人住んでいるのであるみたいなそういうドキュメンタリーみたいなのをね、見て、すごい厳しい世界らしいよ。私行ったことないから知らないんだけど、行ったことある、あの友達が言ってた。で、友達だったね。私結構話聞いてて、でも私未成年でしたからね、子供だから行けなくて、連れてってあげるよとかよく言われたんですけど、いや私行ったらダメだからって言って、そうだねって言って、未成年だから助かってた。でね、その子がね、今度私テレビ出ることになったから見てねって言われて、テレビって言ったら、なんかそのホストのドキュメンタリーみたいなやつにね、モザイクかけて、お客さんとして出てて、おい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 って思いながら、面白かった。でもね、プロ意識高い、ほんと仕事としてプロとしてやってる、やっぱローランド氏みたいな、面白い、めっちゃ面白い。だからそれをね一生見続けてたら、なんかウェーイみたいな、そういう雰囲気だけね真似したくなっちゃったそう、見せねえんだ、あれ、あそこね、見せねえ、一回でも入れたら店潰れるらしいよ。本当にダメな、厳しいんだって。すいません、見せねえんだって、分からなくてって言っても無駄らしい。いやでも見せねえんだって、はい終了って、即店潰れるらしいよ。まあダメだよね、お酒とかの世界だから行ったことはない、行ったことないな。私はホストよりもね、キャバクラに行きたいからそう、ホストよりもキャバ嬢の可愛い女の子にね、あ、なんとかちゃん来てくれたのって言われてみたいな。そうなあね、私はね、カナタンとね、キャバクラ行きたいねって言うんだよ。女の子に癒されたいねって、龍が如くの、キリエさんってやられたいんだな。私はね、ホストよりもキャバクラに行きたい。龍が如くといえばキャバクラでしょ。うん、やっぱね、キャバクラは絶対楽しい。だから、そう、女の子とかって、キャバクラの女の子がめっちゃ綺麗じゃないですか。すごい、なんかキャバ嬢の女の子の、私ブログとか SNS とか見るの好きで、めっちゃなんかおしゃれ、参考になる。やっぱりそういうので売ってる子たちなんで、なんていうかね、自分をちゃんと綺麗にして、美しさ。だから、そういう子たちのヘアスタイルとか見て、あ、可愛いって、私もこんな可愛く結んだりしてみようかなって参考にしてる。で、夜の世界とかめっちゃ好きだよ。そういうのの人の動画とかいるんじゃないですか。キャバ嬢の人でも、YouTube チャンネル持ってたり、その結果ジャージなの。え、
アディダスの悪口はやめろよ。アップ